休むことを知らない笹川会長は6月11日人民大会堂に楊少根国家主席を訪問、予定の時間を大きく超える1時間以上も会談されました。日中友好や世界の平和問題、笹川日中友好基金の話題など終始和やかに進んだ会談で、楊主席が南北朝鮮問題に触れ、韓国のノ・テウ大統領の外交活動の結果、朝鮮民主主義人民共和国の孤立化が深まり、このままでは朝鮮半島に2つの国家が出現することになる、北朝鮮を孤立化させないよう日本は交流強化に乗り出すべきだと中国指導者として初めて不快表明され、笹川会長にこの問題解決を訴えました。楊主席との会談を終えた笹川会長は中南海に向かい、江沢民総書記と会談されました。こんにちはと日本語の挨拶で笹川会長を迎え入れた江沢民総書記は、会長の年齢は伺っていましたが、私の想像は外れました。会長の世界は一つ、人類皆兄弟の主義のもと行っている食糧問題や人口問題などの平和的活動は大変素晴らしいことです。中日両国民は友好的に付き合っていかなければなりません。中日友好はアジア、ひいては世界の平和につながりますと会長の主義に大賛成されました。想像したことと全く違います。まるで先生の方が若い人のように。私は60歳で捨ててるからね。だから実力は31歳で老眼鏡もない。世界の人々の健康を願い、防災救急の輪を世界に広め、豊かな住みよい生活環境づくりに邁進する笹川会長。世界は一家、人類皆兄弟姉妹の主義のもと、地球を舞台に民間外交の輪を世界に広める笹川会長の大いなる日々は今日も続く。